はようございます。おはようございます。なんでそんなに初見ですって。おはようございます。なんか今日目がむくんでる。あれ、なんか右目がいつもとおかしいですね。いや、昨日は私疲れ試してる。いや、なんて結婚してって今なんか時の目があれおかしいですね。昨日はですね、高島さん指だ。あ、そう、昨日ポキさんにアイスを送っていただいて。そうなんですよ、本当に美味しかったんです。もうありがとうございます。待って、誕生日？あ、皆さん、今日誕生日の方がいらっしゃいますよ。いいですか？せーの、Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday dear あなた。おめでとうございます。あ、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとうございます。そう、待ってください、今日お二方いらっしゃいますね。あ、すごい、おはようございます。この今2名いらっしゃる。そう、なんさんおめでとうございます。そう、昨日言ってくださってたんですよね、あのコメントで。そう、おめでとうございます。ん、今日って30、あ、30か、びっくりした、31かと思った。30、おめでとうございます。3月30、年齢不詳、おめでとうございます。いやー、いいですね、誕生日だ。残念ながら僕は8ヶ月後やな。いやいや、待ってください、目がいる。私も来月お祝いしてもらいますように。あ、え、お誕生日なんですか。明日生まれたら、あ、待ってください、くしゃみが。ゆうちゃん来年1月21日頃待っててね。あ、私の誕生日を覚えててくださってる、嬉しい。今日はアルビの試合見に行ってくるね。あ、行ってらっしゃい。いいですね。え、待ってください、昨日誕生日でした。え、おめでとうございます。え、すごい、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとうございました。あ、そうなんですね、おめでとうございます。3月29日、ありがとう、おめでとうございます。あ、すごい、結婚して結婚してプロポーズされちゃった。たまに思う、どういう体制で配信してますの。ですね、私は自分は毎日が誕生日です。どういうことですか。え、誕生日は10ヶ月ぐらい先。ああ、いつだ、
12月とかってことですか。おめでとうございます。あれ何をお話ししようとしたんだっけ。あ、そう、どういう体制で。私は今ソファーに座ってソファーがあって、いやいや毎日ハッピーってことで、あ、そういうこと、そういうことなんですね何を言ってるのか、毎日生まれたみたいな。いや、そう、あの、なんかこうやって話してると口が見えないじゃないですか。こうだからたまにここのソファーの上で正座したりするんですけど、たまに私が高くなってだなと思ったら多分正座してます。よいしょ、こうやってね。あれ正座高い。ゆたも体育座りが似合いそうあれ高いですね。あれ普段私どうやってるっけ。なんか、あ、そうだ、ちょっと低い時はそうでした、あぐらかいてるんでした。なんかすいません、申し訳ないそう、あぐらの高さがちょっとちょうどいいんですよね。上向きで配信しているように見えてきたから。え、どういうことですか。こういうことえ、カメラがここえ、どうまたコメントで会話してらっしゃるし、こちらは常に正座なえ、ちょっと私も正座なろう。ちょっとじゃあ高くしちゃったりして、よっ、お、いいんじゃないですか。あ、いいんじゃないですか、この高さ。あれ、明日で30日だけど何か企画は考えてるのかな。あ、おはようございます。あ、おはようございます。え、確かに、え、そうですよね。え、すごい、30日すごいですね。ありがとうございます。なんか嬉しいです。そうですよね。30日な、どうしようかな、何を、こちらも正座してみる。全然あのごゆるりとって言うんですかあ、いってらっしゃい、ありがとうございます。 Can you speak English? Yes。 すごい、なんかテンション上がっちゃいますね。英語の、とても美しい、だって You are so beautiful ですか。 Thank you very much です。そう、昨日多分この目が腫れてるのは、そう、もう昨日のレッスンがなんか結構難しいレッスンだったんですよ。あの昨日あのコンサートの昼と夜のどっちも あのリハーサルをしたんですよ昨日。だからもうなんか頭がこんがらがっちゃって、あれこの曲ってどっちだっけとか、あれ立ち位置あれどれだっけってなっちゃって、もう本当に頭がこんがらがっちゃって昨日は。サランヘですってカムサムニだ、サランヘって、ああ、嬉しいです。なあ、キッポヨ、キッポヨ、のどサランヘよ嬉しい、ありがとうございます。おあいにって、その中国語や私中国語よくわからない。おあいに、おし、おし、お、おし、おし、ゆあですみたいな、おしが私はみたいな感じだった気がしますな。おし、いや、そう、それで昨日もなんか頭がこんがらがっちゃって、もうなんかピーピー泣いてたんですけど、多分それですかね。お目目がすごいことになってる。ここって視聴者の出入りが活発なルームなのかしら。もう
4100超えてすげえな。いやもう皆さんが来てくださるのが嬉しくてありがとうございます。ありがとうございます。本当になんかどうしてこんなに最近いっぱい来てく盛り上がってくださることになったんですか。なんて言うんですか、なんかここ最近で急にいっぱいいっぱい来てくださってて、何かありましたっけ最近。なんか見やすい時間、あそういうこと、6時50分ってことです。あんまでも40分間に伸びたっていうのも、あまだ10分、本当だ本当ですね。なんかちょっと メイクしようかな、ちょっとなんかそう今日私朝そう、あこれ NCT ファンだけじゃない見やすい時間、あーそうなんですね。なんかすごい褒めてくださる、いやいやあなたが魅力的だからですよ。あなんかありがとうございます、嬉しいです。そういうことなんですね。えじゃあ私がこのルームで見てる皆さんを NGT に引っ張ってったらどんどん盛り上がるってことですか。 NGT 全体がちょっとだけ、今お団子もらえるミッションもあるから来る人多いよ。あそれですね、なんどういうことですか。お団子ってお団子なんかチカチカしてる画面が、あそれあん画面を見るとお団子がもらえるってことですか。あミッション、あなんかありますよね、なんかそういう、ああったかもしれない、何でしたっけ、なんかお団子、お団子かは分かんないですけど、あん？ああ分かりました、なんかコメントしたらこれみたいな、なんか何でしょう、ギフトしたらこれみたいなことですか。えあっんっていうことですよね、多分それでいいんですよね。あそういうことなんですね、ありがとうございます、嬉しい。毎年やってる、おお。あそう100人とテカテカしちゃった、なんかあーだからなんか初見ですって言ってくださる方が、 AKB グループのルームに100キラ投げて5ルーム回るとお団子もらえる、へえー、そうなんですね。あ、お団子いただけるんですか。すごい。お団子いっぱいもらってたいですね。たいですねっていうか、そうなんですね。あ、だから私にお団子投げてくださった方がいらっしゃったってことですか。でも私に投げる意味、なんかありがたいですそうこれを機にまだまだ端くれなんですけど NGT を48を知っていただいたら嬉しいです。自分はお団子食べたいわ。ですよね、お団子私も食べたい、大福が食べたいです。私今いちご大福が食べたいです。あーすごいすごい、お団子ありがとうございます。ちょっとすいません、なんかこんなちょっといっぱい見てくださったらちょっと日焼け止めぐらい塗りますそう最近リップは塗るようにしてるんですけど、なんかもう本当に目がもう腫れてて嫌になっちゃう。昨日はアイス以外に何か食べたの。昨日は何でしたっけね、朝はいつもの私いつも朝ごはんがほとんど決まってるんですけど、お米って言ってもなんか七分付きの玄米
玄米と、え、声好きなんですか、え、ありがとうございます、嬉しい、あんまり私言われたことないんです、鮭そう、こうお米なんか三分づき、七分づき、どっちでしたっけ、三個削った三、七分づきでしたっけ、七分づきとお味噌汁と目玉焼きと昨日はししゃもでした。そう、あの最近鮭だったんですけど、あのししゃもに戻りました。おはようグルトで、めちゃくちゃ健康的。そう、パパが朝ごはんはパパが作ってくれるんですけどね、本当に美味しいんですよね。そう、ししゃもだったんです。おととい、あれいつでしたっけ、そう、私がチャットとかメールとかに朝ごはんを載せた時は鮭でしたね。そう、なんか載せる時に限っていつもと違う。そう、パパ、そうなんですよね、パパもお味噌汁にもめちゃくちゃ野菜詰め込みまくるから、そうなんですよね。まあなんか美味しかったり、たまに中学生には見えない面白さがある。嬉しい、ありがとうございます。あ、来ました、目玉焼きは醤油ソース。ちょっとこれ学校で聞いたら、私ちょっと結構少数派でなんかちょっと疎外感を感じたというかだったんですけど、皆さんどっちですか。私違う、私ソース派なんですけど、塩コショウです。えらい、私も塩コショウにママにしたらって言われたけど、ソースかけてます。あ、ソース派いらっしゃる、あ、一緒だ、醤油かけます、醤油派、あ、両方いけます、そう、コショウかける人かと思った。おー、いっぱい、なんかいっぱいソースのマヨネーズ、美味しそう、すごい、マヨネーズ派もいらっしゃるんですね。塩派です。あー、偉いと言われる。醤油、ケチャップ派いらっしゃるんですかね。ケチャソースか、なんかちょっとなんか寒くなってきたかなそうす、ケチャップマヨネーズしかこと、なんかすごい新しい派閥が出てきましたよ。ケチャップマヨネーズ、どっちもってことですか。すごい、二刀流。とんかつにはソースか醤油、とんかつもソースですね。僕は七味かける、あとは僕はが、あとはが僕はに見えた、七味かける、すごい、辛いやつですか。七味派初めて聞きました。醤油の時もあるし、ソースの時もある、たまに何もかけずにあるし、ケチャップも、あ、すごい、何でもいらっしゃる。目玉焼きです、目玉焼き。お笑いには厳しいんだ、王様ってとんかつはからし大量につけます。